ブライトン、お笑い守備炸裂で引き分けでいく。また義務失点かよ。何回やんねんこれ。ブライトンなんか最近面白くないな。見ててフラストレーションやばい。EL の疲れあるな。ブライトンは EL 捨ててもいいんじゃないか。リーグに集中して5位以内目指してほしい。三笘の酷使がすごい。ブライトンの自滅見てられない。三笘に前半パス出さないで三笘が疲れたタイミングで使い出すのなんなの？マジ三笘怪我しちゃうよ。このまま酷使したら。疲れてても抜けるのはすごいけどね。戦争薄いと年間戦い抜けないな。